布団のところ、左の布団、ハンモキの首のとこも出るな。首のとこもちょっとハンモキの毛が出るんだ。待って、出てます、出てます。ちっちゃくの毛。当たりないじゃん。ちょっとの毛が折れしちゅう。首の首のハンモキの毛だらけだ。ちっちゃくの毛。すごいハンモキの毛だらけ。
習ってるな。